人はくしゃみで丸ぐ。命にまつわる笑える雑学2000。命は意外と脆いでも笑えるほど奇妙なことで守られている。私たちが普段気に求めない行動や現象が、実は命に深く関わっていることがあるんです。くしゃみを我慢すると命に関わる。無理にくしゃみを止めると、耳や血管に大ダメージが出ることも。最悪の場合、脳内出血のリスクまであるとかくしゃみは我慢せずに思いっきりどうぞ。笑うだけで免疫アップ。笑いはストレスホルモンを減らし、免疫細胞を活性化させるという研究も。1日1回の爆笑が寿命を延ばすかも。命を守る鍵は、意外にもくしゃみと笑い。あなたが知ってる不思議な命の豆知識、ぜひコメントで教えてください。